お知らせ。持続的な動画投稿を可能にするために月額190円のメンバーシップを始めました。特典らしい特典は用意できませんが、支援していただければありがたい限りです。26年3月8日から3月9日の1日の間に20円以上買取価格が変わったポケモンカードゲームを紹介するよ。価格はカードラッシュ様のものを使用しており、比較として右下に期間内における最新の鶴ヶ谷様での買取価格も掲載しています。すでに動画は始まっていますが、それではどうぞ。